も皆さんこんにちは。今日はパレロワイヤルをスタートしまして、これからパッサージを見て回りたいと思います。それではみんなで行ってみよう。場所はルーブル美術館のすぐ近く。そもそもパッサージュって屋根付きアーケードのことなんですけど、実はここパレロワイヤルがその原型だと言われているんです。1786年ルイ16世の時代にちょうどこの辺りに木造の商店街が建てられました。この柱の並んでいるところにあったようで、模型で見るとこんな感じです。王家の親族ルイ・フィリップ2世が王宮の敷地内に商店街を作って商人たちに貸し出そうというアイデアを思いつきました。浪費家だった彼の借金返済が目的だったんです。それが成功して、ここにはたくさんの人が集まるようになったのです。その成功を目の当たりにした投資家たちがパッサージを作り始めました。当時はまだ道に街灯がなく、暗くなると危険で、下水道が整備されておらず、街が臭く、人と馬車は同じ道を通り、泥だらけで混んでいて、騒音がすごかったようです。今私たちがよく利用するステーションビルやショッピングモールのような役割を担っていたのでしょう。当時はまだ映画が発明されていなくて、その代わりに劇場がパッサージュの近くにあるというのも納得な話です。パレロワイヤルの庭園を抜けると、すぐ目の前にパッサージュが現れます。パレロワイヤルに集まった人をそのまま呼び込もうと、この近くには3つのパッサージュがあります。パリのパッサージュの中で先駆けの一つ、1823年にできたギャラリー・ビビエンヌ。パリでパッサージュといえば、まずここを思い出す人が多いのではないでしょうか。ビビエンヌはすぐ横にある通りの名前。しかしパッサージュではなくギャラリーと名付けられたのは、建築的にも美学的にも洗練された上流階級向けのエレガントな環境だったから、あえてギャラリーを選んだようです。しかしどんなに豪華だったとしても、後にデパートの出現やパレロワイヤルから人が離れてしまったことで、ここも衰退してしまうのです。1960年代からファッション関係のブティックが入るようになり、また輝きを取り戻していったのです。1970年に高田健三さんが、1985年に鳥居由紀さん、その翌年にはジャンポール・ゴルチエさんのブティックがオープンしました。有名デザイナーたちがここでファッションショーを行ったことで、ギャラリー・ビビエンヌの華やかなイメージが世界に広がったのではないでしょうか。ポンペイ風のネオクラシック様式の装飾スタイルや床のモザイクが目を引きます。1974年に歴史的建造物に登録されました。この蛇の巻きついた羽の生えた杖は、ギリシャ神話の商業の神ヘルメスのシンボル。その先に怒りがついていることから、繁栄の安定をイメージしているかのようです。この天井の花模様、どこかで見たことありませんか？凱旋門の内側も同じような装飾になっていて、この花の意味は勝利、栄光、繁栄の象徴。この美しい装丁の本が並ぶ書店は、あらゆる分野の古い本を扱っており、
このギャラリーができたほぼ同時期からずっとここで営業を続けているのです。国立図書館側の入り口には古い地図や地球儀を売っているお店があります。この左側のレストランが入る前は2015年2月までジャンポール・ゴルチエさんのブティックが入っていました。出口を出たところがビビエンヌ通り、左側にはパレロワイヤルが、道を曲がるとすぐにギャラリー・コルベールが現れます。ギャラリー・ビビエンヌのできた3年後、1826年に隣のライバルとして登場しました。けれど隣のように華やかな成功を収めることはできませんでした。1974年に歴史的建造物になったのですが、荒れ果てていて保存ができないくらいでした。1975年に封鎖し、国が管理をするようになり、1985年に元のように再建されたのです。現在は国立美術史研究所などの施設が入っています。エウリディーチェの像は1986年にルーブル美術館から寄託品としてここに置かれました。ドイツ出身の作曲家グリュックのオペラオルフェオとエウディリーチェのエウリディーチェが逃げる際に誤って蛇を踏んでしまい、その後亡くなってしまうのですが、その場面が作品になっています。ところでコルベールというのはルイ14世時代の財務大臣の名前。この土地を所有していました。豪華な装飾を見てみると、やはりここにもギリシャ神話の商業の神ヘルメスとその杖が描かれていました。他にも小包と天秤や蜂と蜂の巣など何枚かのレリーフを見ることができます。出入り口の上には貿易を促進するコルベールが描かれていました。誰でも利用できるのは1900年創業のこのレストラン。ギャラリーが再建されているとはいえ、とても興味深い場所でした。出口を出て左斜め前に1820年代に設計されたパリ最小クラスのパッサージュ・デ・ドゥ・パビヨンが現れます。本来ギャラリー・コルベールの方に入り口があったのですが、ギャラリー・ビビエンヌがここを買い取り、パレロワイヤルからギャラリー・ビビエンヌまでまっすぐつなぐようにここの通路を変更したのです。なんか不自然に斜めになっているなぁとは思ったんですけど、そんな歴史があったんですね。1986年に歴史的建造物に登録されました。正面はパレロワイヤルです。この小さなパッサージをギャラリー・ビビエンヌの方に戻って左側に進んでしばらく行くと、右側にパッサージュ・ショアズールが見えてきます。1825年頃から建てられ、4軒のホテルの敷地内に作られました。メイン通路は190メートルと、曲がらずまっすぐ続く一本の道としてはパリ一番の長さを誇っています。1974年に歴史的建造物に登録されました。ここはリーズナブルな飲食店や靴や画材店、和風小物店、ギャラリー、時計屋さんなど地元の人たちによく利用されています。フランスのマチルダチャンネル。またパレロワイヤルに戻ってきました。すぐ近くに素敵なギャラリーがあるんです。今度はシャトレの方の出口を出てみます。
右側のユニークな文化賞の建物を目印に、まっすぐ進むと突き当たりにギャラリーベロドダが現れます。このギャラリーは人の集まるパレロワイヤルとレアルをつなぐため、肉屋のベロさんと投資家のドダさんが1826年に2人で作ったものなんです。この白と黒のタイルは遠近効果を利用していて、道が長く見えるように演出されています。先ほどのギャラリー・コルベールと同じ年に建てられたもので、当時の人たちが街に出てきてどんな風に過ごしていたのか思わず想像してしまうようなギャラリーです。お店の入り口には昔の屋号がそのまま残っているところもあって、現在とは違う職種が書いてある、そんなのを発見するのも楽しみの一つです。ベルエポックの雰囲気が楽しめるこのギャラリーは歴史的建造物に1965年登録されました。昔は入り口の前に馬車の乗り場がありました。今でいうステーションビルの役割を担っていたのでしょう。ところが1880年代、鉄道が登場しました。そうなると鉄道の駅周辺がにぎわい始め、人の流れが変わります。さらにパレロワイヤルとシャトレーの間に他の近道ができてしまったので、人通りは少なくなってしまいました。1997年に傷んだ建物は修復されました。天井に描かれた絵画にはギリシャ神話の商業の神ヘルメスやアポロンなど、ギャラリーの繁栄への思いが込められていました。次はパレロワイヤルから北に向かって地下鉄のグランブルバール駅に行きます。そこでは3つのパッサージュが見られます。目印は蝋人形で歴史を語るクレバン美術館。お向かいのパッサージュパノラマは後で行くことにして、まずはパッサージュジュフロワに行ってみましょう。現存するパッサージュの中では比較的新しめの1846年創業、出資者の名前ジュフロワとパッサージュの名前がついています。その昔、このパッサージュの入り口にはパリの街中を歩いてきて汚れてしまった靴をきれいに磨いてくれる人がいたのだとか。この頃は技術が発達し、金属とガラスで屋根を作れるようになったのです。パッサージュに暖房を入れたのはここが初めて。なんとここにはスーパーマーケットまで入っていて、とても便利ですね。蝋人形を見た後のお土産物屋さんの売店や仮面やオブジェなど、他のパッサージュとはちょっと違ったようなラインナップのお店が多いようです。そして一度行った時に席がいっぱいで戻って行ったら閉まっていて、他の日に出直したお店。今度は午前中に朝食を食べに行きました。パンやケーキはここで作っていて、おやつにはないんだそうです。皮がめちゃめちゃパリパリしてる。素敵なサランドテを見つけました。食後にゆっくり見たいと思っていたお店に行ってみましょう。このお店、ミニチュア好きが行ったらすぐには出てこられない充実した品揃えのお店なんです。大体のパッサージュに時計がついてるのをご存知でしたか？パッサージュの入り口には馬車の発着所があったため、すぐに時間を確認できるようにしてあったんだそうです。パリで最も古いホテルのうちの一つ、ホテルショパン。この名前はこのパッサージュをよく行き来していた音楽家ショパンにちなんで付けられました。他にも
バルザックやボードレールなどよくここを通っていて、思いがけない出会いが楽しめる場所だったようです。1974年に歴史的建造物に登録されました。買い物する予定がなくてもふらっと立ち寄りたくなるお店が多いんです。この先にもう一つのパッサージュ、ベルドーが見えてきました。ここは先ほどのパッサージュ、ジュフロアの会社が建てたもので、ここの大株主の名前をつけて1845年にオープンしました。骨董品商やギャラリーオーナーなどコレクターが通う古いものを見つけるところ。1974年に歴史的建造物に登録されました。昔からの綺麗な建物が好きな方はここを出たら左に曲がってみてください。1761年創業のアラ・メール・ドゥ・ファミーユというお菓子屋さんは1984年に歴史的建造物に登録されています。パッサージュ・ジュフロアの入り口まで戻ります。さっき後回しにした向かい側のパッサージュパノラマに行ってみましょう。元はここ絵のように直径17メートル、高さ7メートルの2つの回転ドームの内側にパノラマがあったんです。パリで最も初期にできたパッサージュの一つで、1799年創業です。1816年にはガス灯が入り、私たちがイメージするパッサージュの原型はここではないかと言われています。この中には記念コインや古いコイン、古い切手などを売るお店があります。1834年から2015年までこの業界で一番古い印刷会社スターンが入っていました。ヨーロッパの王族レーニン、スターリン、ドゴール首相など名刺だけではなく自分の業績を残すために重要な節目の印刷物はここで印刷をしました。その印刷に使われた版画は歴史的な記録として残っていくものだからです。現在はイタリアンレストランになっています。このパッサージュの一部は歴史的建造物に登録されています。次に向かうのはシャトレのすぐ近くのパッサージュ。私はあえて地下鉄3番線のソンチエからモントルゲーユ通りを散策しながら向かいたいと思います。パリジャンの日常生活を垣間見ながら進んでいくと、パリ最古のパティスリーストレーが現れます。1730年創業のパティスリーは歴史的建造物に登録されています。この先を左に曲がります。まっすぐ進んでいくと突き当たりに1825年創業のパッサージュ・ドゥ・グランセールが現れます。反対側の入り口前には広場があって、駅馬車の運転手さん向けのホテルがサンドニ通りの入り口にあったんです。そのフランス革命前にあったホテルと同じ名前がこのパッサージュにはついています。パリで一番高さのあるパッサージュで11メートル80センチ、3階建てなんです。いろいろなパッサージュを歩いてみると一番明るい気がします。1985年に歴史的建造物に登録されました。思わず立ち止まりたくなるような飲みの市のようなお店があったり、目を引く看板があったり、ファッション、アクセサリー、雑貨、キャフェや手芸好きにはたまらない毛糸屋さんも入っています。
素敵なカフェを見つけたのでちょっと見せていただきました。入ってすぐのところにはジャムやチョコレートなどお土産として買って帰れるものが並んでいて、客席は上の階なんです。パッサージュの中なのに開放感があって、ちょっと隠れ家的なこのカフェ。しかもパッサージュを上から見れるんです。ここは手芸好きにはたまらない一角になっています。もう一つの入り口の方には剥製が2つ飾ってありました。入り口近くにあるのがこのパッサージュと同じ名前、グランセール、大きな鹿。パッサージュを出て正面にはまた新たなパッサージュが現れます。1828年創業のパッサージュ・ドゥ・ブール・ラベ。創業当時パリでは散歩というのが本格的に生活様式の一部になった頃で、サンマルタン・デ・シャン修道院の敷地に建てられました。ブール・ラベというのは同じ名前の通りまでこのパッサージュがつながっていたからなんですが、この辺りはナポレオン3世の統治下で行われたオスマン大改造でセバストポール通りができてしまったため、パッサージュは短くなってしまいました。今は散歩道というよりは近道といった感じで利用されています。パッサージュの入り口にはカリアティードという女性の柱が立っています。この2体は産業と商業を表しています。パッサージュが長かった頃、実はこのパッサージュ・ドゥ・ランクルまでつながっていたんです。新しい道路ができて今は少し離れてしまいましたけど、パリでは古い方の通路で昔のまんま。パッサージュというよりは近道通路っぽいんですけれど、ここにあった旅館の看板が怒りだったことがこのパッサージュの名前になりました。怒りはフランス語でランクル。現在はオフィスや美容関係のお店が入っています。ここを出てセバスト通りを北上するとレアミュール・セバストポール駅が現れます。このままセバスト通りをまっすぐ左を見ながら歩いていくと、1826年に開通したパッサージュ・ドゥ・ポンソーが現れます。名前は昔近くにあった橋の名前なんです。昔の装飾はほとんど外されてしまい、倉庫と屋台といった感じの通りです。ここを出てあの青い車の後ろ、パリで最も古いパッサージュの一つ、パッサージュ・ドゥ・ケールが見えます。1798年開通と古いだけではなくて370メートルと最も長く、そして道幅は最も狭い、そんなパッサージュですが、当初は印刷業者が、そして現在は服飾関係の業者がたくさん入っています。元はここデフィーユ・ドゥ修道院の敷地だったのですが、1798年ちょうどナポレオンのエジプト遠征の時代に作られました。このケールというのはエジプトの首都カイロのことで、
ケール広場に面したファサードにはエジプト風の装飾が施されています。ナポレオンのカイロ入城に市民は驚き、建物に面した道の名前はケールに変わり、当時の社会情勢がこのパッサージュのスタイルとなったのです。華やかさはないものの、パッサージュの歴史を語る上では重要な場所の一つになっているようです。またセバストポール大通りに戻ります。この大通りができたおかげでパッサージュが左右に分断されてしまった、そんなパッサージュブラディに向かいたいと思います。1828年、同じ名前の商人によって建てられました。1831年あたりから古着屋さんやリサイクルショップ、読書室があったようですが、1970年あたりからインドやパキスタンの商店が並び始めました。ここはパリの中のリトルインディア。インドレストランはもちろんのこと、オリエンタルスーパーやハーブの店、美容サロンなどが入っていて活気あるパッサージュです。私はここにリーズナブルで美味しいカレーを食べに来るんです。そして分断されてしまったもう一つの方は屋根がない小道でインドレストランが数軒並んでいます。他にも地図でパッサージを見つけたので行ってみると、普通の小道のこともあるんです。ブティックやレストランが入っている素敵な屋根付きアーケードの場合はパッサージュクーベルと呼ばれ、小道とは別のものと考えられています。この小道のレストランやバーはアメリカの方たちに人気があるんだとか。工業のパッサージュなんていうのもありましたけど、中小企業や工房が立ち並んでいたことから所有者がそんな名前をつけたとか。パッサージュ・ドゥ・デジールは大通りの左右に同じ名前のパッサージュがあります。時計のパッサージュなんていうのもあります。砂利道だったのでしょうか。砂利のパッサージュグラビリエ。1829年にできたこの通路は入り口には飲食店、そしてギャラリーが入っていました。病院の入り口につながっていたパッサージュ・ドゥ・ラ・トリニテ、そこには1402年にパリ初の劇場ができました。建物はなくなっても中世の雰囲気が残っています。屋根付きアーケードではないパッサージュを見てきましたが、華やかな歴史を持ったパッサージュの跡地を見つけました。向かい合った2棟に同じ名前のついたパッサージュ・ベン・アイヤードはブティックやギャラリー、舞踏会の会場や入浴施設まであった1826年から1928年までパッサージュ・ドゥ・サーモンという名前で栄えていました。その後建て替えられ、所有者の名前に変わりました。ルイ14世時代の喜劇作家の名前、モリエール。彼の死後100年後に他の劇作家がここの建物を買いました。ここにパフォーマンスホールを作り、モリエールの作品で開幕したのです。その時からパッサージュの名前は現在の名前になっています。1984年に劇場ファサド屋根が歴史的建造物に登録されました。さあ、あと2カ所になりました。マドレーヌ寺院までひとっ飛びです。寺院前方にある1845年創業のギャラリー・ドゥ・ラ・マドレーヌ。マドレーヌ寺院の建設に伴い、最初に訪れた老人形館のあった
パッサージュ・ジュフロアの会社が作りました。駅馬車の終点だったので、ここはとても繁栄していたんですが、1878年以降、電車が普及して人の流れが変わってしまいました。現在は高級感のある通りになっていて、1987年に歴史的建造物に登録されました。最後はここを出てサンラザール駅に向かう途中にあるパッサージュピュット。所有者の名前のついた1839年にできたパリでは短い方のパッサージュ。この頃マドレーヌに多くの投資家が集まるようになり、この通路の前に電車の駅ができるだろうと思って作られたのですが、そうはなりませんでした。おしゃれなレストランやワインバーが入っていて、雨が降っても心配いらないテラス席はパリジャンが好きそうな空間ですね。19世紀前半から始まって時は衰退してしまったパッサージュ文化ですが、歴史的な価値を残そうと多くのパッサージュは歴史的建造物として保護され、歴史を伝え続けていくことでしょう。私たちが今パッサージュの代わりに利用している大きなショッピングモール、これもいずれは歴史的建造物になる日が来るのでしょうか。はい、皆さん、パリのパッサージュいかがでしたか？行ってみたいところありましたか？また聞いてみたいこと、行ってみてほしいところなどありましたらコメントください。ではまた、アビアントー。高評価とチャンネル登録ありがとね。ゴッゴ